皆様、秀久模型紹介をご利用いただきましてありがとうございます。今回は富久津さんの287系特急コウノトリ号のセットを紹介いたします。287系は2010年より製造された JR 西日本さんの直流特急電車です。大きく分けて2グループに分類され、関西から北近畿方面へ向かうダークレッドの帯を巻いたグループと、関西から南紀方面へ向かうオーシャングリーン帯を巻いたグループがあります。今回紹介しますのはダークレッド帯を巻いた福知山電車区の287系をモデル化したトミックスさんの92855 JR 287系特急電車コウノトリ7両セットです。4両編成と3両編成で7両編成を組成しております。それでは1両ずつ模型を見ていきましょう。城崎温泉寄りから1号車、2号車の順で紹介してまいります。また車番は秀久がお好みで転車しました番号で紹介いたします。1号車クモロハ286-1号車。2号車モハ287-101号車。3号車モハ286-1号車。模型ではこの車両にモーターユニットが搭載されております。4号車クモハ287-1号車。この車両の貫通扉はプラ板から作成した貫通扉を開けた状態で再現しております。5号車クモハ286-1号車。こちらの車両も貫通扉を開けた状態で再現しております。6号車モハ286-101号車。
7号車クモハ287の2号車です。それでは恒例の走行シーンをご覧いただきます。走りますのは大阪恵比寿町のジオラマ103様のレイアウトです。途中特急黒称号に使用されるオーシャングリーン帯の車両を連結したいわゆる黒のトリ号も登場いたします。今回も最後までお楽しみください。
287系の走行シーン、お楽しみいただけましたでしょうか。中間車の自作の貫通扉ですが、正面から見るとね、見るに耐えないお顔をしておりますが、連結して中間に入ると、まあ、そこそこね、雰囲気は出ているかと満足しております。いつかね、貫通扉の買いパーツが出ればいいのになぁと思っております。よろしければチャンネル登録と高評価をお願いいたします。本日もご視聴いただきましてありがとうございました。